ワン、ツー、スリー、ホー、お昼ごはん、お昼ごはん、ユミのお昼ごはん、お昼ごはん、お昼ごはん、ユミのお昼ごはん、ボーン、ボーン、バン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 バーン、ボーン。ということで、今日はお昼ご飯あります。よいしょ、ボン、よいしょ、ボン。今日はドンキホーテ来てみました。ウケるでしょ。今日ちょっとね、暑かったので半袖に衣替えしてみました。そう、ちょっとやっぱ太ったのでちょっとちっちゃくなってる。それではお昼ご飯いただきたいと思います。いただきます。今日はお弁当では、いただきます。卵焼き、これ1個で作りました。カニカマと醤油と、あとお砂糖さんで、ホワイト砂糖さんで、はい、作りました。カニカマ入ってます。うん、うん、うん、おいしい。うん、そしてオートミール。うん、おいしい。小春が。うん、おいしい。あ、飲み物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 、飲み、こら、あれ、何やってんの、小春、ダメよ。なんか、拾い食いして。よいしょ。大丈夫かな、このトマトジュース。結構日付経ってんだけどさ。どうだろう。とりあえず、新しいトマトジュースがあるので、飲んでみようかな。うん、ごくごくって今飲んじゃった。ひとりごと。トマトジュース買っといたやつ。そう、よいしょ。野菜だから。でも太った、なんか開かない。開いた。今日のね、札幌は天気いいです。すごい。今日は5月の13日。そう、なした、こはちゃん、どうやったの。なんかね、じゃがりこの半袖のあの部屋着買ったじゃないですか。それ怖がるんですよね、こはる。なんかキリンさんのあのね、緑と黄色のキリンさんだから、服があの模様が柄がそんな感じだから怖がるんですよ、小春。そうね、うーん、あー、いや、うん、うん。そう、天気良くて気温もなんか上がるみたいです。今日はなんかね、あ、え、何それ、これ、おいで、何やってんの、また。え、何あれ、え、何あれって、なんだべ、え、なんだべ、ちょっと待ってください。え、何、ん、やだ、何これ、一体虫、虫がいる、虫、やばいやばい、どうしよう、やばいわみたいな。えい、どうしよう、虫がいた、やっぱりさっきの、さっきの虫だ。入ってないべねと思ったっけ、入ってた、やばい、どうしよう、怖い、どうしようどうしよう、掃除機で吸い込むしかない、これやばいと思
何かなと思ったら虫だった。早速虫、これ、あ、やばい、マジで怖いんだけど。掃除機で吸い込みます。私もう最悪。絶対最悪のパターン。どうしよう、もう絶対最悪これ。こら、いなくなった。うん、いた、なんだ、怖い。いない、小春。ダメよ、やばいもん。絶対虫絶対入ったと思った。最悪、怖い怖い、もうやだ。もう水着だから、うん、最悪。びっくりなんだけど。焦る。やっぱ虫粉のやつつけなきゃダメだ。最悪、あとでまた掃除かけよう。やだー、マジで。びっくりした。ということで気を取り直してお昼ご飯したいと思います。びっくりした、虫もうやだと思って焦った。なんかさっきね、ベランダに外を出てなんか部屋に入った感じがしたんですよね、さーっと。だけど気のせいだと思ってて、出ちゃった気のせいだと思って、それで、ずっと何時間いたんですけど、今更出てくるみたいな。いやー、もうやだ、もうやっぱこの時期虫、もうなんかね、カメムシみたいな、なんかなく、なんか薄く茶色くなったような、カメムシみたいな形のなんか薄く茶色くなったような虫いました。最悪、もう台無し、気分台無しみたいな、気を取り直して、はい、お昼ご飯にしたいと思います。もういないよね、大丈夫だよね。今日はですね、鶏肉を塩コショウだけして焼きました。そう、小春がね、まだいるそぶりとかそうやってね、意地悪してね、そうやってやるんですよ。怖いもん、虫。明日あれですね、母の日ですよね。なんか母の日か、そっかね。うちはスーパーのマイナス 5% オフに行ってこようかなって考え中です第2の日曜日の、あ、やばい、危ない。最近小春悪い YouTube やりたいのかな小春は自分の YouTube やりたいのかな。ね、声聞こえてるかな、大丈夫かな。もうテンパりすぎてさ、ちょっと焦った。
本当に虫が。おいしい。で、来月は、早いもので結婚記念日があるんですよね。それでちょっと旅行とか思ったんですけど、携帯も買ってもらったし、あと三脚立ても買ってもらったし、あとこのマイクも買ってもらったから、今回の旅行は、ないかなみたいな、ちょっとねドライブぐらいは行きたいなとは思っています。包丁買ってもらえばよかったかな今更だけどうまい包丁と、なんか掃除機買ってもらえばよかったかな今更だけどねでもね、これで十分かな、ね、欲しかったものが買ってくれたので。虫もやだ、もうほんと、もう焦った。ねえ、皆さんのところはもう虫バンバン飛んでんのかな。今12時15分で、これから洗濯物第2弾やってる途中なので、今日はこれから茶碗洗ってご飯支度して、洗濯物なったら洗濯干して、ね、小春とサラダ散歩行ってこようかなと思っています。まあね、体が億劫じゃなくなった、億劫じゃなかったら、そういうペースで行こうかなと思っています。はい、で、最近散歩中も蜂が出てきたんですよね。それで空がもう興味津々で食べちゃいそうなんですよ。もうね、それがちょっと心配。っていうことでね、皆さんコメント本当ありがとうございます。と、名前だけでも読ませてもらいたいなと思っています。千鶴子さん、ありがとうございます。そしてパルルさん、ありがとうございますね。そしてひろみさん、ありがとうございます。すごい嬉しい、本当にありがとうございます。なんか嬉しい。あとこいこいさんね、マックスなりました、テンション。はい、ありがとうございます。これからもね、ますますっていうか頑張っていきたいなと思ってますので、よろしくお願いします。もしね、よかったら、皆さんよかったらグッドボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。すごい頑張っていきますので、ダイエット中の継続のゆみです。こんなおばさんですけども、頑張っていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではまた。ごちそうさまでした。食べました。じゃあねー。